47万3000円。お忙しい中、またお休みにご利用再開いただきまして誠にありがとうございます。全チームポイント 10% 還元で大変お買い得な3回発達コーナーのご案内でございます。本日もお忙しい中、書道カメラ、マルチメディア、今に伝えていただきます。はい、どうも。あ、早いです。お待ちのお客様で。